橋亮です。今日は、まあ、プロスノーボーダーのオフシーズンって何やってんのって質問が結構多かったりとか、まあ、質問直接しないでも結構謎に思ってるような、まあ、結構オフの間ってさ、まあね、滑る以外何やってんだろうって確かに思いやすい時期だよね。その中でも、まあ、プロスノーボーダーっぽい1日の予定なので今日は撮影してるんですけど、今日の内容はね、僕のスポンサーのセッションズ、まあ、セッションズに移籍してまだ1年経ってないんですけど、アメリカの方 のスケートボードショップがもともと作った、ブランドなんですよね。だからなんか、ショップオリジナルブランドがこうやって世界に出たっていうようなのがセッションズなんだけど、そのセッションズのウェアの方の撮影、板の方はまた別でやるんですけど、板はね、僕の方が開発に、あとアメリカのジェシー・ポールが2人で意見出し合って物を作っていったようなのがあるんで、まあ、ぜひね、日本の皆さんにもね、すごい乗りやすい板が6機種もあるんでね、もう選ぶの困っちゃうと思うんですけど、ちょっと僕の SNS とか見てもらったら板のこと詳しく説明してるのもあるんで、また別にね、撮影して動画載せようと思うんで、まあ、それはそれで別として、まあ、今日はウェアの方なんだよね。でウェアの、カタログっていうのは、まあ、もうすでにできてて、2月の展示会の時に全国の取引していただいているお店さん向けに、まあ、来年こういうのありますみたいな、まあ、写真だったり絵型だったりとか、そういうのをこう載せてるカタログっていうのはもうすでにできてて、で今日やる撮影の内容っていうのは、まあ、取引していただいているお店さん向けだったりとか、そうじゃない人とか、これからセッションズのウェア欲しいなって思うような人とかが見れるようなウェブ用のカタログ撮影なんですよね。でその中で僕一応まあ160もう縮んじゃったからな、167ぐらいしかないかもしれないですけど、身長がそれぐらいの身長の人がこういうウェアのサイズ着たらこんな感じになりますみたいな、そういうようなのとかサイズ感だったりとか、まあ、あとは色の配色組み合わせ、こういうようなウェアのジャケットを着たらこれのパンツがこういう色なんだみたいな、なかなかお店行った時って普段まあ僕も結構暗い色のウェア着、ウェアじゃねえや、暗い色の服着るんですよね。まあそんな派手なの着ないんで、そうなんかのはなしにして、やっぱりゲレンデではやっぱり派手に派手なウェア、かっこいいウェアをちょっと着たいなっていうのもあって、まあ普段のアート生活は全然違うんだけど、やっぱりゲレンデの時ぐらいはやっぱこうね、派手に、やっぱさ普段のノリでさ、黒とかさ、なんか白とかそういうのばっか着てると、やっぱりゲレンデ行った時になんかすごいパッとしないんだよね。特に撮影とかするような感じになってくると、もうなんだよ、目立たねえなみたいになっちゃうからさ、やっぱりね、ちょっとこう目立つような色だったりとか、僕迷彩好きなんで迷彩とかよく履くんですけど、まあ、そういうようなちょっとこう組み合わせの例をいろんな写真のパターン撮って、でちょっとウェブのカタログに載せて、あ、このウェアの L サイズとこのパンツの L サイズでこんな感じなんだみたいなのが見てもらえればなっていうような内容の撮影なんで、で、まあ、今なんか東京の目黒の方にスタジオを借りて1日ね、ちょっと何パターンも着るんですけど、まあ、今ね結構思ってる、今日もね朝1日長いんで朝8時とかに家出ちゃってね、向かってるんですけど、でももうなんか今日8月26日かな、今日は8月26日なんだけど、もうね暑さのピークまだ暑いかな。でもこれが過ぎてくるとさ、なんとなく冬だなってスノーボーダーの皆さんは思ってくるような時期でもあるんで、やっぱりうちらメーカーの方のとかスノーライダーとかって言われてるサポート受けてるような人間とかは、だんだん冬に向けた準備っていうのをどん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 して、ちょっとこうプロモーションの方の活動もしながらやっていくような時期でもあるんで、すごい大事な時なんですよね。からこうちょっと今日一日撮影とかするんで、まあそういうね、なかなかさ、そういうスタジオでとかさ、ようなとかもなかなかね、まあ、僕も普段行かないんですけど、そういうのとかも面白いんじゃないかななんて思って、全部見せれるかわかんないんですけど、まあある程度ね、ちょっとこう載せれればいいかななんて思っているんで、ぜひよかったら最後まで見てください。それでは行ってきます。
目的地は右側です。お疲れ様でした。わ、かっこいい。めっちゃ涼しい。そうしようかな。まだ。出ます。出ます。よろしくします。します。はい、あのちょろっとで携帯のでも大丈夫です。皆さん黒いですね。波乗り。はい。こんな感じで大丈夫ですか？うん、大丈夫です。はい。こういう感じですか？うん、ありがとうございます。撮ってます。もうゴーストバスターズみたいになってんすか、パンツ。あ、いた。ここにもいるんですね。ちょ、全部ホームで出して。はい、お願いします。はい、お願いします。上手だったからよかった。すごい。これライダーだから許されるね。終わりました。セッションズのウェアのカタログ撮影が、いや全部で7着着る予定だったんですけど、M サイズしかないウェアがあって、で、まあ、あの山崎由紀さん、あの僕より身長が大きい方なので、M サイズな僕が
あの1着を切るってことになって、僕8着着ることになって、であと自分が今あのずっと春から着てるウェアもですね、なので全部で9着かな、あの着たんで、もうあのいくらね涼しいスタジオだったとしてもやっぱり暑いもんは暑いね。もうあのグローブもしてるし結構汗ばんじゃった感じだったんで、であの結構あの最近滑ったりとかもして、なかなかこうボディケアの方もできなかったので、これからあのボディサインの宮本先生にちょっと施術をしてもらおうかななんて思って、あの人魚町の方に向かいたいと思います。こんな感じで、あの撮影の風景とかね、まああのウェアのモデル名とかそういうの見てもらったら、なんかなんとなくサイズ感が、唯一ね細いやつだけが M だったかな。でもセッションズは結構太いラインの方と、あと細いライン、あとはジョガータイプのやつ、あのいろんなビブパンもか、あのいろいろな形のもあるんで、そういうのをこうね、着こなしとかカラーリングとか参考してもらえれば、別にあのセッションズじゃなくても、あこの色とこの色はこんな感じなんだとか、他のメーカーのウェアだとしても色の参考にしてもらえればな、なんて結構比較的シンプルな感じの合わせやすいような組み合わせの今回は撮影したと思うので、参考にしてもらえればウェア選び楽しくなるんじゃないでしょうか。こんな感じでボディサインの方に行ってきます。携帯がこうやってビデオ持ってるじゃないですか。あのハンドルと、はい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 、あとあの LED の照明とか、はい、そういうのついて2万円ぐらいなんですよ。へえ。滑りながら撮るには、そうですね、なんかで、先生ありがとうございました。ありがとうございました。いつもありがとうございます。じゃあお大事にどうぞ。またね。ありがとうございました。ありがとうございました。お大事にどうぞ。ありがとうございます。